生きてて触れてありがとう。俺はこの曲が僕が音楽をやってる理由にもなります。今この世の中は誹謗中傷ばっかりで周りの目気にしてじゃないと生活できないような人をたくさんいると思う。そういう人を俺はこの曲で肯定します。 逃げる場所さえも、どこにも見当たらない。僕は部屋の隅でうずくまって。スマホを開いても誰かが誰かに会うので消える。標的にならないように誰にも見つからないように。いつの間にかまた今日の僕はまたね一人になっていた。 君に届くように。この声なら聞こえるだろう。他の誰でもない君だけに向けて言うよ。生きててくれてありがとう。 飛び出せば誰かが傷ついてるような世界で。でも家の中にいても頼る人なんかいなくて。もしもこの世界からしなくなることができたとしたら、 どんな世界が待ってるから少しは楽になれるから。いつの間にかまた今日も僕はまたね自分に抱く指を立てた。今泣いてる君に届くように。この声なら聞こえるだろう。 生きて言うよ。生きててくれてありがとう。こういう曲を誹謗中傷やめろって言って歌ってたら、こういう曲に歌ってる俺に誹謗中傷が来るような世の中なんですよ。だから俺はそういうことはもうやめました。誹謗中傷一人を感じてる人、その人を救うために俺はこの曲を歌っていきます。 逃げ道はここにあるから。居場所なんて僕が作るから。いつでもここに来ればいいから。今泣いてる君に届くように。この声なら聞こえるだろう。 受けて言うよ。生きててくれてありがとう。こういう音楽っていろんな人が確かに聴いてます。俺も今こうやってたくさん人が聴いてくれてるけど、俺はあなた一人一人にしか歌ってません。だから命かけて歌ってるんです。俺の声がどんだけ潰れたとしてもさ、命の方が大切なんですよ。 だから俺の声は俺のアーティストにとっては命なので、俺も大切にするけど、この声でどうかあなたが救われたら嬉しいです。どうもありがとう。生きるでした。